ちょっと撮影中ですけども、お昼ご飯も兼ねて。なんで？というかまあ撮影を兼ねてお昼ご飯も兼ねて。あ、兼ねて、あれ？どっちも兼ねて。メインはどっちになってる？サラダなんで、メインは肉料理。あ、その料理の話じゃない。撮影がサブで肉料理を引き立てる。撮影が。ひき肉で？ひき肉じゃなくて、あれ難しいな。ハンバーグ料理やねん。あ、まあ、ひき肉使ってるわ。ひき肉使ってるから、ちょっとわからないけど。じゃあやっと本題に入ったり入ったり。入ったり入ったり。ビンタって、痛いものじゃないですか。ビンタ痛いよ。まあ僕によっては気持ちいいものではあるんですけど。え、そうなの？うん。往復であればあるほど。え？まあその、やっぱ痛いのは嫌じゃないですか、やっぱり。そうそうね。うん。さっきの、ボケやろ。パニックだったからね。ビンタは痛いけど。ビンタ？言えてた今。もう、進ませてくれや。ビンタは痛いんですけど、うん、手でビンタじゃないですか。うん、手が、柔らかければ、痛くなくて逆に気持ちいいじゃないのかなと。あ、まあ、手がは分かるけど、その後は落ちんねん、うん、音は。その手が、うん、そこ分かる。手が柔らかければさ、痛くなくて逆に気持ち、だから気持ちいいビンタを俺はしたい。気持ちいいビンタを追求したい。これが今回の動画で。で、柔らかいビンタ、もうふにゃみたいなの、あー気持ちいいな、あーいいわみたいな、吸い付くわみたいなビンタを作りたいので、手先をゼリーにしましょう。あー、なるほど。なるほど。まあ納得す、まあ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 、ちょっと多分ね、バグってるね。バグってるよね。感覚バグってるよね。今からその気持ちをビンタ装置、手柔らかビンタ装置を作るのに、手の型を取ってそこにゼリー流し込んで、あのゼリーのふにゃふにゃの手を作りたいくて、あー、ちょっとそれ作っていこうかなと思って、ゼラチンパウダー緑を買いました。緑って書いてんの？あ、ほんまに書いてる。何が緑だよ。パッケージ。パッケージが緑だから。赤バージョンも多分あるやろ。ゼラチンパウダー赤とか。レンジャーシステムなんだ。そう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 。で、こっちも、肩通るピンク。まずこの肩通るで手の型を作り、はいはい、ゼリーを流し込み、手を作る、うん。今から作っていこうかなと思うんですけど。じゃあ、まあ、なんか、気まずくさせ。なんか視聴者も多分ビビって急になんかトーン落ちて、まあ、まあやっていこうかなと、そう、ね、思いますね。あと5秒後ぐらいにちょっとやってみます。ここに広告は入れる、ここ広告入れようか。ここにどうぞ。肩通る 250g に対して水 1000cc、 緑色だ。肩通る緑、これで混ぜさせてもらいます。お、なんかすごいシャバシャバだけど、失敗くせえ。そうそう、手で混ぜてる。わあ、ダマがね、ダマすごいね。そうそう、だから潰さなあかん。ちょっと粉足りないんじゃない？だよな、そんな気する。だってこんなもん段ボールに入れたらもうビロビロになるよ。バケツがあるやん、うち。あ、バケツちょっと取ってきて。急げ急げ急げ。うわー、ちょっと急ぐわ。固まっちゃうってこと？そうそうそう。あ、来た来た、クリーム状だ。これがクリーム状だ。確かに。あ、固まってきた固まってきた固まってきた。うわー、これぞって感じするわ。これぞなんだ。うわぁ、やっとこれが俗に言う。なんだろう、俗に言う。あ、これ全然足りんわ。量が足りん。あ、グーになっちゃう。ちょっと、作ってくれ。急いで。ちょっとここら辺が傘で浅いから、手今こうしてる。ええこうだと、なんか、浅すぎるから、うんうん、はみ出ちゃうからこうしてる。ビンタの時どうなるんだろう。変な角度からのビンタ。多方面から。多方面から増えてるよ、多方面は。とりあえずこの状態で5分間放置していきましょう。はい。ゴム状になるらしい。あ、ゴム状になるんだ。うん。この余った手で、はい。残り物の、なんか、オムライスとか作ります。残り物のオムライスをその余った手で。余った手で、冷蔵庫のものと一緒に。余ったネギとか。そんな、たくさんあるから、ひき肉とかも。その具材の一つにはならんよ、それ。余った手で残りもオムライスを。まずちょっとこれ映して。これ、すごいこう、うん、ベトベトなんですよね。尺がもったいない。ちょっとね、こっちの余った手が、もう乾燥でこうペリペリ。ここもゴムみたいに、ほら。ほんまや。ほらほらほら。剥がれた。あ、ほんまや。こういう感じで、これ自体もスポッて手が取れるように。いや、すごい顔写すね。うわ、だ、すごい変なカメラワークで。
頭まで打つ、耳まで打つし、なんだ。先ほどから5分経ちました。ちょっとここ映してくれる？なんかほら隙間わかるかな。おー、なるほど。ちょっとだけ固まってきてんねん。なんかこう固まってきてるかわからんけど、それが原因なのかわからんけど、やっぱガッチリしてきたなって。固まってんねん、それは。あ、そう。まあ5分経った5分経ったわけですけども、武器みたいな存在に。これまあ感覚的に感じたのが、うん、これ絶対抜けねえなって。抜けないの？まあ覚悟の上ですけど。マジで？ガッチガッチやで。マジでむずくて。待ってよ、マジで。マジか。これ絶対抜けなくて。あの、え、抜けて抜けても。すごい、見て、ここの。おー、すげえ。気持ち悪い。どうなってんだろうね。ちょっとカメラこの穴の中入れてみるわ。入れんな。ここに指の、ほら、これ見える？これ。あ、ほんまや。指が見えんねん。ちょっとこの中入ってみたい。はい。何年しやねん。入ろうかな、もう一回。ちょっと左腕入れてみて。あ、まあ、形変わる。っていうので、まあ、一応出来上がりました。これ多分ね、切ってもいいんじゃない？あー。の方が、多分ね、分かりやすい。あ、ほら、大丈夫。固まってるもんね、完全に。硬い？プルプル？なんだろう。あ、硬いな。そう。ちょっと柔らかめの、鉄みたいな。鉄？例えが下手くそやな。型はとりあえず完成しました。変な位置にあるな、穴が。こうだったから、本来こうしたかったけど。この中にゼリーを流し込むっていう。オッケーオッケーオッケー。うん、そういう三段で。三段でね。うん、三段で。あと2段。いや、ちょ、そういうそういうことじゃない。キロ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 、滑った。このゼラチンを溶かしましたので、この中に入れてみます。なんでそんな苦しそうなの。おー、ちょっとこう、溢れとるやない。ここの部分までゼリーになるやない。あ、こういうことやね。これもこう持ち上げて冷蔵庫に入れることができません。できないよ。じゃあこれで一晩冷やそうか。そうだね。うん、ちょっとこれ持ってくる。ベール冷蔵庫持ってきた、ほんまに。怖い。ないわー。これ持っていけないから。いや、アホが冷蔵庫運ぶやつおるかんなもん。これ持っていけないから。ちょっと今一人の状態で、夜であんまり大声出せないんですけど、まあそんなことはみんなには関係ないのかなと。みんなっていうか、今のみんな、この撮影中、俺が今撮影してる、まあ映画するんだけど、ちょっとこれゼリーが多分出来上がったので開けていきます。乾燥してカチカチになっちゃうから、この今柔らかいうちに切っておかなきゃいけないんで、ちょっと急いでいきますね。これすごい固まってるんですよ。ちょっと見えるかな、ここがゼリーなんだけど、これ見えるかな、見えてるのかな。もう心配だけど、今のこの皆様、動画を僕が撮影してるこの今の皆様に見えてるのかな？見えてないのかな？これは。動画出さなきゃ見れないのかな？それとも。今こうやって、こうやって、こうなってます。ここをカットしていきます。型だけをこう切り取りたいんだけど、割とこれ難しそうなんだよね。もう雑にいっちゃいますね、こう。あ、これ見えるかな？断面図。これ見えるのかな？これ見えづらいか。今のみんなに見てほしいんだけどね。動画を出してる時じゃなくて、今のこの、みんなお風呂上がりとかかな？今この時間的には。そのお風呂上がりのみんなに見てほしいんだけど。これ余ったこれは、後でスタッフが美味しく食べますので、ご安心ください。僕は今から何も物申さずに切っていくので、皆様は早送りしたり、スローだったりしながら、見てください。それはおのおのの再生速度で変えれるんで、一応早送りで流しますね。これなんか見えるかわかんないんだけど、皮膚感っていうのかな、細かいシワみたいな。今すごい出た。あ、ほら、ここら辺とか今伝わりやすいのかな。ちょっと指が出てきたんですけど、やっぱ指想像以上に難しくて、ちょっと欠けちゃった。こことか。思ったより平手になってなかったの。平手してたつもりなんですけど、とか全然ビンタの時の手ではないです。もうそろそろ剥がれそうで。違えそう。はい、そんなこんなでビンタを自動でする装置も作っちゃったんで、今度はそちらのインサートいきます。はい、3、2、1、どうぞ。
装置ができたんですけど、インサート撮ってる、違う違う、インサート撮ってる、僕がねここに座って、あのちょうどいい高さに、いやインサート中、いい高さになる、ここにゼリーをつけるんですよねちょっとゼリー持ってくるわ、気持ち悪いっしょ、うわあすげえ、でも指取れちゃったんだちょっとどうしても強度が甘くて、あそうなんだ、放置してた、これがまだかろうじて、だからビンタはここの部分でビンタできればいいし、親指があるから、うんうん、ただ手のシワとかすごいリアル、うん、うん、これはね、あの手の先にこうどうにかまだつける術浮かんでないんだけど、うんうんうん、こうやってつけてここでビンタして、このビンタは痛くないのか痛いのか痛くないのかっていう、あ、ね、1個かと何回か言いましたけど、この手じゃダメなんだ、まあ、なんかあるけど、もうすでに、うん、この手じゃダメでしょ、ビンタ装置でしょ、ただのそれ嫌だよ、痛いからこれをやめたいんだよ、ああそれ自分で作ったんだけど、これも、うんうん、これも自分で作ったんだけど、これ嫌なんだよ、この装置をちょっと簡単に説明させていただきます。このエキスパンダー、エキスパンダー、サスペンダー、サスペンダーがドアノブにこう来まして、はい、こうやってゴムで引っ張られてる状態なんですよね、うん、それちょっと、もうちょい引っ張って、それちょっと手離してみて、まあ、こういう地獄だよねなんでこんなん作ってる、じゃあもう早速やってみる、ちょっとこれつけるわ、どうにかして、うんうんうん、もっと引っ張って OK、 よし、じゃあその 3,2,1 とか言わんときて、あ、OKOKOKストレスがすごいから次の日、はい、次の日ニキビできるんだろうな、はい、押せよ3、2、1 まずまずこっから出た感覚はあって、そっから出た、こっから出た、こっちに衝撃、だからこっちの方が衝撃強かったよ、そうなの、うん、人類初ゼリーが貫通したんやなって、貫通はしてないのよ、指感がすごかったよ、指刺さりだった、何があった何があった、さっき分かんない、分からん、パーンってなりたいよね、やっぱり、指でこうパーンってなりたいし、はいはいはい、こうパーンってなりたいし、あすごい自分でやってんなそれでええやん、もうほんなん装置のここにもう一回つけて、さっき全然バーンってなんかでパーンってしたいし、全部やってるわ、自分すごいしたいし、すごいね、もう、これいらんやん、いやこれ思ってる硬いわそう、ちょっと一つ気になったこと言っていい、うん、手、右手だよね、うん、だから、だからこうじゃなくてこう、人類こうだ、あんめってんだよ、このビンタちょっとビンタするはずこうなのに、あの、手より痛いわ、手はしなるっていうか、このだけど、これはもうちゃんと焦点みたいな、肉の月で案外、月ほんとになんてか知らんけどね、うん、なんてか知らんけど俺の手より太いんだよねこれなんでなんだろう、あれ俺の手じゃないのかな、違う多分違う、なんでだろう、なんだ、なんかもっとバチョってなると思った結果手より痛いわ、バチョファソンナチョパソンナチョパソ、バチョファソンナチョパソンナチョパソ、ビルバンド、あのこれ安全性を考慮しまして、あの一応お守りの方を安全面を考慮してね見たことないね、そのビルの解体工事とかで安全考慮してなんかお守り、安全装置つけるとかじゃなくて